朝日ね、ちょうどキハ47系も止まっとるし、向こうは向こうで、これは浜風か、止まってますね。うん、まあ、ある意味観光で由来の名前でもありますからね。ちょうど出てって、って感じですけど、もうちょっとしばらくこれはスマホで撮らないといけなさそうですね。ダメかもしれないな。かなり症状重そうですね。全く動画の撮影ができなくなって固まっちゃいますんで、相当厳しそうです。しばらく経つと動き出すんですけど、また再起動すると動き出すんですけど、ダメですからね。浜風も出てたし、これでそっか、ラッセル車とかあるんですね。そっか、こっちの方は雪降りますもんね。すげえな。と思ったら振り返ったら47キロがいますもんね。面白い光景ですね。まだ国鉄時代そのままにいる感じですもんね。すげえ光景だよな。で、とはいえね、こいつはこいつでね、熱暴走の恐れがあるんでね。あ、でも駅前、ちょっと休めるような商業施設とかもあるんですね。どうしようかな。ちょっと時間見て、ちょっと駅前、プラッとしてみて、商業施設でちょっとペットボトルぐらい買って、冷たいのね。で、京都丹後鉄道は向こう側？あっちですね。乗り換えるときも一回出るか。出口ここか。あ、すいません。はい。なるほど。部屋さんも、紹介したときはないんですね。へぇ。あ、でも車両基地あるから、ちょっと物足りないとな。丹後鉄道とか何分に来るんかな。それだけ。調べとかんと、あとこっちの容量がどれくらいあるかだな。これね、容量が見えないんですよね。すごい。OK ですね。向こう側にもいろいろとあるみたいやけど、なんかちょっと思う。入ってるかな。せっかくだからちょっと見ていこうか。あ、こっち側も広いんですね。すごいな。ちょうど車両基地にまた来るような形なんだ。よし、こっち側は住宅街になってるから、結構こっちからの利用者さんもいるってことでしょうね。まあちょっと商業施設の方がいいか。あっち側行きましょう。こういった撮影の時はこっちの方がええのかな。はあ、いまいち分かってないんだよな、まだ。なるほどね、800人の券売機もあるんだ。が進んでるんだな。で、このまま商業施設にも入れるんだ。便利だ。あ、だけどあれだな、時間だけ調べとかんだかん。
手口から出た方がいいか。よいしょ。なんか西前鶴に似てますね。 JR が共乗駅舎で地上に、あ、キオスクなくなったんだ。地上に探鉄があるんですね。同じような感じなんですね。で、地方から宮豊線乗れるんですね。時間だけ見とこう。そんなすぐには出なさそうなんかな。乗り場はどこなの？ここではないよね。あ、っていうか、次は15時45分。今何分？15時。さ、15時45分ってなってましたけど、まだ、1時間以上ありますね。でしかも、やっぱしこっちのカメラも熱暴走、暑すぎれば外だとダメだってことでね、早々に話を切らないとまた切れちゃってね、使い物にならなくなるんでね。とりあえずアッキーの方行きましょうかね。あ、IT か。これちょっと涼みがてら作戦になりましょう。よし、ちょっと駅前来ると見てもいいでしょうけどね。暑いな、外出たくねえな。日陰で待とう。